だいぶ拒絶されてる、柴犬。さくらちゃん、柴犬のことは全然見てません。大興奮でね、さっきね。大興奮で震えてんですよ。ごめんね。いいよ、全然いいんだよ。柴だってそうだよ。さくらに肛門クンクンさせてあげれば。クンクンしていいよ。